お疲れ様さ、チャガポコです。今日はね、ちょっと緊急で動画回してます。これが言いたいだけなんですけどね。今日は桜にまつわるいい話第3弾ということで、今日の話はちょっと長いので前編と後編に分けてやりたいと思います。今日は前編ですね。どうぞ。今日の話はね、少し長いので前編後編に分けて、今日は前編ということでお話したいと思います。第二次世界大戦の終戦直後、ポーランドからの避難難民にあふれたその町では疫病が蔓延していました。町の 90% は破壊され、瓦礫と化していました。医薬品もベッドも食料も水さえもない、すべてが不足していました。衰弱した患者が大勢横たわり、患者は栄養失調のため手足は枯れ枝のように痩せこけ、照明のない暗い暗室でボロ布をまとってひしめき合いながらうめき声を上げ生死をさまよっている地獄のような惨状でした、ということですね。まさに、物の例えではなく地獄そのものですね。この町にいた多くの医師は軍医に取られてそのまま戦場から帰ってくることはありませんでした。わずかに残った医師も疫病の展覧会のようになったこの町の惨状に身の危険を感じこの地を去っていきました。しかしそれを責めることなど誰にもできないでしょう。むしろ医療の知識がある医師だからこそ、薬も機材も清潔な環境もないこの町で疫病に感染してしまえば自分の命が助からないことを誰よりも分かっているからです。そこにですね、一人の東洋人医師がふらりとどこからともなく現れ、この町に住み着いたのはちょうどその頃のことでした。ドイツ東部ポーランド国境に近い町リーツェンという古い都があるんですけど、この町ではですね、彼に救われた年配の住民は当然のこと大人も子供も彼の名前を知っていました。各家庭では代々語り継がれ、この地の誰もが彼のことを尊敬していました。1989年ベルリンの壁が崩壊します。東ドイツの秩序や体制が崩壊すると、地元の郷土史家ラインハルト・シュモーク博士は40数年間にわたり封印されてきた彼に関する住民の証言を集め、歴史に埋もれようとしていた彼の功績を公開しました。ドイツの新聞に報道され、ドイツでは彼の身寄り調査が大々的に始まりました。彼が自らの命と引き換えに多くの命を救った日本人の医師だということは住民の誰もが当然のように知っていました。しかし彼の経歴を知る人はただ一人もいませんでした。彼は生前自ら自分のことを話すことはほとんどありませんでした。どうやらベルリンから来たらしい。それ以外は何一つ分かりませんでした。1945年3月18日、ヒトラー政権崩壊が濃厚になると、当時ドイツに在留していた日本人に日本政府から帰国命令が出ました。なぜ終戦直後の瓦礫と化した古都リーツェンに日本人がいたのか、これは不思議な話です。リーツェン市長は彼の生涯と業績をぜひ記録に残したいと願いました。しかし彼がどこの誰なのか分かりませんでした。彼の名前はですね、小沼信次と言います。この話はですね、戦争碑志リーツェンの桜の木
というノンフィクションの大作となって本になってますんで、読むことができます。ドイツの東側ポーランドとの国境近くにリーツェンという町があるんですけど、リーツェン市には市内各所にたくさんの桜の木が植えられています。毎年春になると綺麗な桜が咲き誇ります。また毎年3月にはですね、ドイツ・ポーランドの少年少女たちの柔道大会が行われています。なぜこのようなことが毎年行われているんでしょうか。第二次世界大戦の後、ドイツは東西に分断されました。リーツェン市のある東ドイツはソ連の支配下に置かれ、共産主義の厚い鉄のカーテンに阻まれて、ある出来事が隠蔽されてしまったんです。ある日本人の物語です。その日本人というのが医師の小江沼信次氏のことなんですね。彼は明治41年に東京の八王子で外科医小江沼梅三郎氏の次男として裕福な家庭に生まれ育ちました。幼い頃から成績優秀で、東京府立二中、これは現在の玉川高校ですを卒業後、日本医科大学に進学、そこから東京帝国大学放射線研究科へと進みます。彼の若い頃のあだ名は数学の鬼だったそうです。尊敬する人はですね、もう当時すで、に有名だったアインシュタイン博士です。昭和12年29歳になった小江沼信次氏は憧れのドイツに渡ってベルリン大学医学部放射線研究室で学びました。同大学で東洋人としては初の教授資格を取得します。昭和14年9月1日ドイツ軍がポーランドに侵攻します。いわゆる第二次世界大戦の勃発ですね。9月3日には英国とフランスがドイツに宣戦布告、9月17日にはソ連が東側からポーランドに侵攻します。翌昭和15年にはドイツ、イタリア、日本が三国同盟を締結し、昭和16年には大東亜戦争が開戦となりました。そんな激動の時代の中、ドイツは国内の全職業集団のナチ化を進めます。ナチス思想に忠誠を誓わない学者や官僚、教師らは次々と公職追放となりました。この時ベルリン大学だけで数百人の学者が職を奪われ追放されていました。昭和19年2月15日にはついにナチスが小江沼博士にもナチスへの宣誓を強要してきました。もうこれ待ったなしですね。やむなく小江沼博士がナチスに提出した宣誓書が今でも残っています。そこには次のように書いています。私はドイツ職業組合には所属せず、純潔な日本人であり日本国籍を有すると。小江沼博士はヒトラーへの忠誠を示す宣誓をあくまで拒みました。宣誓書で自分は日本人であると堂々と宣言したんですね。当時日本とドイツは同盟関係にあったとはいえ、これはものすごいことじゃないですかね。殺されてもおかしくないかもしれません。小江沼博士がいかに意志の強さと勇気を持つ人であったかがわかるエピソードじゃないかと思います。翌昭和20年1月ベルリンは連合軍の大空襲を受けます。町は焼け野原となりました。ベルリン大学も粉塵に帰してしまいます。同年3月ドイツにあった日本大使館はナチスの敗北必至とみて日本人在読者に帰国命令を出します。この時約300人の日本人がドイツ南部からチェコスロバキアを経由して日本に帰ってきました。ところが小江沼博士はですね、日本大使館の避難勧告と帰国命令を無視し、誰にも告げずに反対方向の
まさにソ連が攻めてくるポーランドの国境の町エバースパルデに向かったのです。当時コエヌマ博士を助けていた人にシュナイダー夫人という人がいました。コエヌマ博士35歳、シュナイダー夫人32歳です。夫人は軍人だった夫を亡くし、5歳になる一人娘のクリステルを育てていました。幼い子供を抱えたシュナイダー夫人に同情を寄せたコエヌマ博士は、シュナイダー夫人が妹の住むエバースパルデに疎開すると聞いて、医師である自分がそこに行けば何かの役に立てるかもしれないと考えたのです。エバースパルデでの疎開生活がどのようなものだったのかは今となっては知るすべもありません。ただコエヌマ博士ら一行がエバースパルデに疎開していた時、そこから25キロほど南に下ったところにあるリーツェンという町で発疹チフスが蔓延してしまうのです。発疹チフスというのは高熱を発し全身に発疹ができて脳症状まで起こる伝染病で、今でも国際監視伝染病の一つに数えられている病気です。シラミによって、媒介される病気で、戦争、貧困、飢餓など社会的悪条件下で流行し、第一次世界大戦では大戦中にヨーロッパで数百万の死者を出しています。リーツェンという町は中世から栄えていた歴史のある人口5000人ほどの古都なのですけども、戦争によって市街地の9割の建物が灰烬に帰し、そこにポーランドから追放されたドイツ兵やドイツ難民、避難民が押し寄せ、人口が数倍に膨れ上がっていました。下水も壊れ、衛生環境も極度に悪化した中で、敗戦後であり極度の飢餓がそこを襲ったのです。人々の生活環境が最悪の状態となったところへ、蜂蹄伝染病の発疹チフスが大流行したのです。リーツェンを制圧していたソ連軍は、市内にあったナチスの戦車隊訓練学校の跡地を利用して、そこに伝染病医療センターを作ります。要するに伝染病にかかった人をそこに隔離したわけですね。ところが医療センターとは名ばかりで医師が一人もいないのです。そこで白羽の矢が立ったのが、25キロ北にいる日本人のコエヌマ博士だったんですね。今日はここまでということで前編をお話ししました。続きは後編で。それじゃあ、いってらっしゃい。